はい、皆さんこんにちは、しなたんです。今回はですね、久しぶりにルックブックを撮っていきました。もうだいぶ気温も涼しくなってきて、だんだんとこう秋服をちょこっとずつ取り入れてる方も多いんじゃないかなと思うんですが、今回は2023年の AW のルックブックということで、つい先日予約を開始した私がディレクターを務めているアベンバーの新作もめちゃくちゃいっぱい使っていきながら、いろんな秋冬のコーディネートを組んでいけたらなと思います。今回は全部で15コーデ用意したので、すごく見応えたっぷりかなと思うので、ぜひ楽しんでご覧ください。ということで、まず一つ目のルックなんですけど、このルック僕はスクールガールっぽい感じのコーディネートに仕上げてみました。スクールガールコーデは今季も私はちょっと注目したいなと思っていて、こんなチェックのミニスカートにジャケットを合わせてコーディネートを組んでみました。全体的にトーンはグレーでまとめているんですけど、今季グレーもすごく気になっているカラーで、グレーで統一させたコーデでもちょっとグラデーションを作ってあげたりとかすることで一応メリハリはつくかなと思うので、いろんなトーンのグレーを使ってみました。このジャケットとスカートはセットアップで着れるようになっていて、もう一つパンツもあったりするんですけど、全部このスカートに使っているチェックの生地をちょっとポイントで入れたりとかしてます。このジャケットも袖口の部分と後ろの部分がファスナーついていて、このファスナーを開け閉めすることでいろんな楽しみ方ができるので、そこもポイントになっております。で、このトップスもすごい柔らかい生地でめちゃくちゃ着心地が良くて、これはフード付きのトップスなんですけど、ストールも一緒にセットになっていて、一個ずつでも着回しができるトップスになっております。足元にシアのソックスを持ってきてトレンド感を出してみました。続いて2つ目のコーディネートでございます。さっきのチェックスカートを着回しているんですけど、このアウターがめちゃくちゃ私大好きで可愛くて気に入っております。これカラバリはグレーとカーキがあって、まあ、カーキも後で紹介するんですが、丈感はジャストなんですけど、しっかりとボリュームの出るブルゾンになっております。首元のファーのところもすごく可愛くて、ここの首元のところは立ち上げてベルトをすることもできるので、まあ、真冬でもあったかいですし、すごい可愛いデザインになっております。今季私こういったちょっと細めなブーツもめちゃくちゃ気になっていて、やっぱ海外コーデを見てたりとかすると、なんか膝下ぐらいのすごいぴったりとしたブーツを履いてる方がめちゃくちゃ多いので、このブーツを使ったコーディネートもいろいろしていきたいなって思っております。でも、まあ、あとはやっぱりバッグも結構大きめなショルダーバッグをかけてる方が多くて、結構いろんなコーディネートに合わせやすくて、簡単にトレンドコーデが組めるかなと思います。続いて3つ目のコーディネートでございます。このコーディネートは全体的にちょっとブラウン系というか、さっきのグレー系とはまた違った感じで、すごく秋っぽいコーディネートになってるかなと思うんですが、このジャケットもトップスも新作のものなんですけど、このコーディネート、この組み合わせめちゃくちゃ可愛くて、私的にすごい推しなコーディネートなんですけど、今までって結構オーバーなジャケットだったりとかオーバーなアウターっていうのが割と主流だったかなと思うんですが、今季は結構こういったピタッとしたアウターっていうのもすごく気になっているアイテムで、全体的にちょっとコンパクトにまとめるっていうのもすごくトレンドなコーディネートかなっていう気がするので、このアウターもめちゃくちゃ使えると思います。で、このトップスなんですけど、袖口にリボンがついていて、これがめちゃくちゃ可愛いんですよ。形も超ビシルエットで、すごいボディラインも綺麗に見えます。私はこのリボンをこういったアウターからちょっとチラ見えする感じで下から出してあげるのがすごい好きですね。で、やっぱデニムのロングスカートっていうのも今季は結構気になるアイテムなので、このコーディネートはすごくトレンドライクなコーディネートです。続いて4コーデ目でございます。さっきのトップスを着回しているのと、あとこのブルゾンのカーキを今回は着てみました。このカーキもね、めちゃくちゃ可愛くて、カーキの方はファーがブラウンになっていて、ちょっと配色になっているので、より1枚で決まりやすいアウターかなっていう風に思います。今回は中にチェックシャツも仕込ませて、ちょっとレイヤーを楽しんでみました。で、ボトムはデニムを合わせていて、それにポインテッド2のブーツを合わせております。アウターもボトムもダボっとしたシルエットなんですけど、足元にこのつま先の尖ったブーツを持ってくることで一気に引き締まるので、こういったポインテッド2のブーツはめちゃくちゃ使えると思います。私あんまりこういうピンクのトップス挑戦したことなかったんですけど、このカラーは結構くすみ系のピンクなので、意外といろんなコーディネートに合わせやすくって結構使えるなって思っております。では続いて5コーデ目でございます。この素材感だったりとかで、ちょっと違った素材を持ってきてあげることで、おしゃれに見えるようなワントーンコーデかなと思います。このナイロンパンツもフロントの部分にこう大きなポッケがついてるっていうのと、裾にアジャスターがついているので絞ったりもできるし、ちょっと広げることもできるっていうのと、ふくらはぎの中間あたりに調節できるアジャスターがついていて、絞って着てあげるとそこがマークされて、ちょっとフレアっぽいシルエットになったりします。腕もラフにフーディーを合わせてあげて、ちょっとメンズライクなコーディネートに仕上げてみました。で、このナイロンのナップサックなんですけど、これね、実はノベルティなんですよ。これ本当にクオリティ高くて、でめちゃくちゃいろんなコーディネートに合わせやすくて、でパソコンも入る大きさなので、通勤
通学にも使っていただけるかなって思います。これはマジでゲットしてほしいです。続いて6コーデ目はこちらでございます。このコーディネートはすごくシンプルな合わせなんですけど、やっぱりレザーかけるデニムってめちゃくちゃ可愛くて、今までだったらなんかスウェットだったり普通に T シャツだったりニットを合わせてあげたりとかして着ることが多かったんですが、今年はこういったシアートップもめちゃくちゃ気になっているので、このグラデーションのシアートップすごいいろんなブランドさんからも出てると思うんですけど、今回アベンマーからも展開をさせていただきました。ちょっと派手かなと思うんですけど、私的には意外と使いやすくってすごく気に入ってます。なんか1個入れるだけですごい定番なデニムかけるレザーっていう組み合わせでもちょっと個性的になったりとか、アクセントがいい感じに出てくれてコーディネートがアップデートできるかなっていう風に思います。続いて7コーデ目なんですけど、このコーディネート私結構好きなんですが、スウェットのセットアップ今回2色展開でベージュとグレーがあるんですが、絶妙なカラーになってまして、ピグメント加工されていてちょっと汗たような感じのすごく可愛いカラーになってます。デザインも前にジップがついているんですけど、ちょっとこうバイカーっぽいっていうかモーター系のトップスっていうのかな、これも着るだけでトレンド感が出るかなと思います。まあスウェットのセットアップって若干こうだるぎに見えちゃうとかっていうのを心配される方も多いかなと思うんですが、バケハとポインテッドとのブーツを合わせていてダルっぽさっていうのを軽減してみました。アクセントのある小物を使ってあげるだけで一気にスウェットの印象が変わるので、まあ、お出かけするっていう時とかはこういった感じで組み合わせてあげるのも可愛いと思います。では続いて8コーデ目なんですけど、私このコーデめちゃくちゃ好きです。さっきのスウェットパンツを着回しているんですが、セットで着てたのとはまた印象が変わったかなと思うんですけど、トップスにサテンキャミを合わせてみました。サテンキャミってちょっとこうランジェリーっぽいっていうか、若干こうセクシーになりすぎちゃうんじゃないかなって不安な方もいると思うんですが、こういったスウェットパンツと合わせてあげることで崩して着ることができるので、合わせ方によってはすごく使えるアイテムだなって思ってます。このコーディネートはちょっと女性らしさとカジュアルを混合させたミックススタイルになっているので、こなれた感じを演出できるのですごくおしゃれに見えると思います。やっぱレザーのジャケットはね、秋冬は私はマストなので、本当にいろんなコーディネートに合わせるだけで一気に決まるっていうアイテムなのでよく着回しますね。今回キャップもね、これオリジナルの新作のキャップなんですけれども、形も綺麗ですし、カラーも結構ヴィンテージっぽい感じのカラーで、刺繍もちょっとぷっくりしていてめちゃくちゃ可愛いです。これもお気に入り。では続いて9コーデ目はこちらでございます。このコーディネートは結構カジュアルな感じにしてみたんですけれども、最近スポーティーミックスなコーディネートもまたさらに熱を上げてトレンドになってるかなと思うんですが、アベマーからも今季アノラックジャケットって言ってすごい機能性がいいジャケット、こういったマウンテンパーカーみたいなジャケットを出してるんですけど、これ実は撥水加工されてる生地なので水をね弾いてくれます。結構万能に使えるアウターになっているんですが、普通に普段着として着るのもめちゃくちゃ可愛くて、今回は定番にデニム合わせでコーディネートを組んでいるんですが、ちょっとシンプルになっちゃうかなと思ったのでバンダナもこんな感じで巻いてみたりとかして小物で結構遊んでみました。この後は裾にアジャスターがついているので、ちょっと絞ってあげるとふわっとしたシルエットになって、緩めてあげるとダボっとした感じになるので、この後は結構ユニセックスで着ていただけるんじゃないかなって思ってます。やっぱ秋冬って私も結構カラーが暗くなりがちなので、こういう明るめのアウターとか一つ持っておいてもめちゃくちゃ使えると思います。続いて10コーデ目でございます。このコーディネート結構海外っぽいコーディネートかなと思うんですけど、今季ルックでも結構スカートパンツのレイヤードスタイルを提案しているんですが、このチェックのスカートレイヤードにもめちゃくちゃ使えて、今回はデニムパンツと合わせてるんですけど、こういったフレアのパンツとかと合わせてあげると結構簡単にコーディネート組めるかなと思うんですが、私はすごい可愛いなと思ってて秋冬絶対やりたいなと思ってたので、今回はこんな感じでコーデを組んでみました。このフーディーもね、新作のやつなんですけど、新しいロゴがワンポイントで刺繍されております。やっぱこういうブラウンのジャケット羽織るだけで一気に秋っぽくなりますよね。このジャケットもオーバーすぎないし、でもゆったりはしているので、こういったフーディーとかとも全然組み合わせて着ていただけるので、とても着回しできる、ポップアップでも大人気だった商品ですね。足元はこのポインテッド2のブーツを持ってきてあげて、ちょっとかっこよくハンサムな感じでコーディネートを組んでみました。では続いて11コーデ目なんですけど、これもさっきと同じく
スカートパンツレイヤードスタイルでございます。今回そのスーツのセットアップでジャケットとスカートとパンツがあったんですけど、このスカートとパンツを一緒に履いてあげてももちろん可愛くてですね、スラックスの方にもサイドにチャックがついていて、そこを開けてあげるとお腹からチェックの生地が見えるので、このセット感がすごく可愛くて、ぜひぜひ一緒にも着ていただきたいなと思ってるんですが、このトップスさっきのスウェットセットアップの空張りのグレーなんですけど、このボトムとのバランスを取るためにブラの中にトップスの裾を挟んであげて、ちょっとトップスの丈感を調節してみました。でやっぱ色味が少し寂しかったので、バッグに赤色のバッグを持ってきて差し色にしております。では続いてのコーディネートはこんな感じでございます。これはそのスーツのセットアップをシンプルに着てみました。中もこのプリントティーを合わせてあげて、とてもシンプルなコーディネートなんですけど、やっぱこのジップのデザインがついていることで結構いろんな着方ができて、そこがポイントになるので、シンプルすぎなくておしゃれに見えるセットアップになっております。全体的にブラウンでまとめているんですけど、バッグはブラックのバッグを持ってきてあげて締めてみました。このセットアップもめちゃくちゃ形が綺麗なので、もちろんこうやってカジュアルに着てあげて普段から着るのもありですし、ビジネスシーンとかちょっと綺麗めななんか同窓会とかそういうところでもすごく使えるアイテムかなと思います。では続いてのコーディネートはこんな感じでございます。さっきのアナラックジャケットの空張りのネイビーなんですけど、それにこのナイロンパンツのブラックを合わせてます。セットっていう感じではないんですが、シャカシャカとシャカシャカで合わせてあげて、もうがっつりスポーティーなコーディネートを組んであげるっていうのも可愛くておすすめです。このロンティーもですね、フォローユアハートっていう今回の AW のテーマにもしているメッセージが入ってるプリントティーなんですが、私もそうなんですけど、なんか自分にこう素直になるってめちゃくちゃ難しい時があるなっていう風に思うんですが、やっぱり素直でいることで自分の心も健康でいられると思うし、相手との関係というか信頼もできたりとかして、すごい私は大事にしていきたい言葉だなって感じているので、そんなメッセージ性を込めたプリントティーになっております。袖にもプリントされていて、サイドから見た時も可愛いです。では続いて14コーデ目ですね。このコーディネートも私すごい気に入ってます。シアのトップスの空張りの、こっちはブラウンとライトブルーのグラデーションになっているんですが、1枚で着てももちろん可愛いんですけど、こんな感じでレイヤーしてあげてもすごい可愛くて、まあ、レイヤーするならやっぱり袖にもプリントされているので半袖がいいかなと思って、今回はミニティーを合わせてます。ちょっとゆったりした半袖でも可愛いと思いますし、ベストとかと合わせてあげても可愛いかなと思うんですが、この丈感もすごい絶妙な丈感になっていて、やっぱ最近はローライズのボトムとかが流行ってると思うんですが、まあ、そういったボトムと合わせた時にちょっとお腹が見えるぐらいの丈感になっているので、そこもとっても可愛いです。やっぱこのハットも被るだけでちょっと癖ありな個性的なコーディネートが組めるので、1個持っておいてもすごく使えるアイテムかなと思います。そしたら続いて最後のコーディネートなんですけど、ラスト15コーデ目はこんな感じにしてみました。今度はミリ丈のスカートを合わせてみました。この膝ぐらいの丈感のスカートっていうのもすごいおしゃれに見えるアイテムで、結構海外のコーディネートとか見ててもこれにこういった感じで長めのブーツを合わせてあげたりとか、パンツレイヤードしたりとかもしてる人いて、すごい可愛いなと思っていて、本当につい最近私もゲットしたアイテムなんですけど、まあ、私はこういう感じでロングブーツと、まあ、大きめのショルダーバッグを合わせて着てあげるのが可愛いかなって思ってます。一番最初に紹介したコーデに使ってたトップスの色違いなんですけど、このトップスもすごい無地だし使いやすいは使いやすいんですけど、やっぱこのストールがついていたりとかフードがついていることでポイントがいくつかあるので、1枚で着てあげてもすごい決まるトップスだなと思ってます。フードの形もめちゃくちゃ可愛くて、結構大きめなんですけど、生地がすごくテロンとした感じの生地なので落ち感があるというか、そこがまたトレンドっぽくて可愛くて好きなポイントです。はい、ということで今回はこんな感じで秋冬コーデをたくさん紹介してみました。結構新作もねたっぷりと使っているので、まあ、ぜひお買い物の参考にしていただけたら嬉しいなと思います。ちなみにこの新作は10月の9日の昼の12時まで予約を受け付けているので、ぜひぜひ皆さんお見逃しなく、お買い忘れなくチェックしてみてください。はい、ということで最後まで見てくれてありがとうございました。よかったら高評価とチャンネル登録と通知ボタンもぜひ使ってみてください。ではバイバーイ。